こんにちは。2年半の糖質制限と食事記録で体重185キロから76キロまで109キロ減量&2型糖尿病は寛解の代表と言います。私は小さい頃からもともと太りやすい体質で、20歳の時には体重が105キロありました。太っていることが嫌でずっとコンプレックスでした。そんな自分もいつの日か40代になり、若い頃は年を取れば自然と痩せると思い込んでいたりしましたが、当然痩せることはなく次第に追い込まれていきました。度重なる暴飲暴食により、ついに体重は最大で191キロを超えてしまい、服のサイズは 10L を着ていました。このままでは長生きできないと絶望していた私ですが、あるきっかけがあり減量を決意することができました。そして食事管理を徹底して、できる範囲で筋トレや有酸素運動を行いました。家族や周りの方々の手助けをいただき、1年で 92.3 キロ減、そして2年で109キロ減量することはできました。こんにちは。こんな私でも2年間の食事管理で体重185キロから76キロまで109キロ減量することができました。これからも健康維持を目指して頑張っていきますんで、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。